俺チェックいらないと思ってるの。人生かけてるんですよもう。人生かけっぷちになるぐらいアイドルを真剣に、そっち例えば、うん、ヤクさんの YouTube とか立ち上げた時もやっぱりご本人のパワーがすごいんで、うん、あっという間に10万人超えて、うん、Welcome to North Village。 はい、ノースビレッジの北里洋平です。今日はね、またレギュラーのたくみさんに来ていただいてレギュラーになった覚えもないし、この YouTube 撮影するってことは聞いてて、内容もまた何も聞いてない。内容は未だに決めてない。決めてない。フリートークっていう話しながら、はい、大丈夫ですか、再生回数100回とかになりません？なんかね、大丈夫です。サボってると、うん、ネタがなくなってきて、うん、困ったら匠さんを呼ぼう。いやいや、ネタがないから穴埋めじゃないかいいですけど、1月2月、はいはい、3月に、はい、YouTube 気合い出して頑張りすぎたんですよ、うん。あれでしょ、外録の波に乗ろうとしたんでしょ。乗ろうとしてでそしたら結構再生回数とか登録者もちょっと伸びてきて、はい、あ、これはいいぞと思ったところで、うんうん、ネタ切れ。あ、なるほどね。そうそうそう、ネタ切れした時に、うん、そうそうそう、なんかこいつを呼べばネタがあるだろうと。いや、でね、ここで重要なのは、はいはい、でちゃんとネタ切らさないようにまた各方面にお願いをして、はい、うん、まあ、一部撮影もしたんですよ、はいはいはい、でも彼らはチェックが必要、うん。あ、なるほど。俺チェックいらないと思ってる。すごいっすよチェックしかしないよ、もう上がったものをチェックしてもらえば YouTube にね上がったものをチェック、チェックじゃないからそれ。ショートとかにも上がってくるだろ。違反報告とか自分で押すんでしょ俺 YouTube 社に違反報告を送るからねそういうこと言わずね、こういうちゃんとブルーベリースムージーとかもちゃんとお出ししますんでね。これエビ味じゃないよね。エビ味じゃない、今日は何なんか若干変な味するなんて表現するんだ、魚くせえフレーバーにもすり身にして入れて、下には生のエビをふんだんに入れて、気持ち悪い全部に疑うから、そういう準備すらして何の準備もしてないさすがでございますそうなんですよ、いろんなことをね、うん、ダラダラっと話して聞いていければ と話しましょうか。そうそうそう、まあでも匠さんといえばね、まあ、前回の動画でも、うん、あのちょっと話したけど、はい、最近アイドルにうつつを、うつつじゃないよ、もう人生かけてるんですよもう人生かけっぷちになるぐらいアイドルを真剣に。まずそっちはどんな感じなんですか。あ、でもね、もう本当地道なんですよもう。あの、ね、初めてからどんぐらい経ったんだっけ。うちのグループがデビューしてからは1年なんだけど、うん、仕込みも会社立ち上げ考えると1年半、うん、あ、これね、この動画で初めて見る人のためにチラッとあれすると、はい、バカで、もともとガクトさんとかのプロデュースとかいろいろやってたのに、はい、なぜかガクトさんを裏切ってで、アイドル、あのね、本人見るんですよご本人が意識的に見なくてもファンの方がこんなこと言ってましたよってなるから、裏切ったわけではない。裏切ったわけないですよ、裏切ったわけない、裏切ってないですよ。恩はちゃんと感じてますか。恩も感じてますよ、恩も感じてますし。だけど今アイドルのプロデュースを、はい、自分で何か新しいものを立ち上げようっていう話になって、はいはい、一発目がアイドルってどうかしてますよね。まあね、相当茨の道なんですよ戦国時代もいいところで。でその戦国時代が始まってからどのぐらい経つんでしたっけ。もうだから1年半。1年半、はい、右も左も分からず。でもね、よく聞かれるんだけど、うん、なんでアイドルなのかって聞かれるんですよ、うん、自分でクリエイトしたもので時代を動かすみたいな、カルチャーを動かすみたいなのが最終目標なんだけど、うんうんうん、それを10年内にやろうと、はいはいはい、でもその中でやっぱり日本独特っていうか、アイドルってすっごいちゃんと作っても、うん、最後のその可愛らしい声が乗ったりって、うん、超ミスマッチな感じが自分の中でたまんないんですよ。なんか、あー、なるほどなるほど。例えばさ、超日本画を描いてるとこに萌えキャラがいるみたいな、うん、あえての不協和音みたいな、そうそうそうあえてのそのミスマッチが自分の中で多分好きで、うん、多分それを追求しようみたいなコンテンツとして。だってそれまではもう完全なロック畑でしょ。そうそう、ガクさんっていうスーパーロックボーカリストがいて、かっこいい音楽をやって、うんうんうん、まあ、完成形を作るわけじゃないですか、うんうん、1個の。でもゴリゴリの音楽にじゃあ可愛い音楽が入ったらとか、うん、そういう探求が面白くて、ミスマッチの。なるほどなるほど、クリエイティブ的にはね、うんうん、アイドルの中で一番匠さんの目指すというか、この人たちみたいなものを作っていきたいみたいな成功例で、例えばどの辺の人たち。ここを目指してるってわけじゃないんだけど、例えばアイドルだったらパフュームさんとか。パフィー、パフューム、パフュームって3人組のね。パフューム知らないのも日本住んでないでしょパフューム知らない人いるの。パフィーは知ってるよ。パフィーでしょ、それしかもパフィー、パフィー
ね、じゃいるのよ、うん、あなるほど、いるっていうか誰でも知ってるよもう。あそう、うん、3人組のさ、うん、世界的にもなってますよ。あそう、うん、まあそれも一個のカルチャーで、うん、まあ、中田泰孝さんっていうプロデューサーの方のサウンドが、うん、キャリーさんとかもやってるのサウンドが、まあ、ブームを作ったんですよ。へえ、まあ、パフュームもいるし、例えばロック系だったらベビーメタルとかもいるじゃないですか、うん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 、ああいうのもゴリゴリのメタルに可愛い女の子の声と踊りをつけたら、うんうん、世界的にヒットしたとか。でもああいうのもねやっぱり日本独特じゃないですか、うん、世界にない、ね、うん、最近解散したビッシュとかも、うん、ビッシュっていうのもいたんですけど、ビッシュ、まあ、すごい有名なアイドル、ウィッシュ、ビッシュ、ビッシュじゃないよ、ビッシュだよまあ東京ドームぐらいまで上り詰めた、まあ、そこもやっぱりちょっとアーティスティックなコンセプトがパンキッシュなアイドルがいたり、まあ、いろんなタイプ、まあ、正統派もいるし、もちろん、でも俺は正統派で可愛い曲作るの意外と苦手だから、なんかその自分の好きなクリエイティブにその可愛い声っていうエッセンスがものすごい好きだからやってるんだなっていう。えその人たちがじゃあそれでそういうふうに拓海さんがやってるアイドルが成長してって、うん、ゴールというか、まあ、ここでライブできたらゴールみたいなところで言うと、いやね、ゴールはないんですけど、アイドルによってどこまで努力をして、まあ、本人たちの努力もやっぱりでかいから、うん、素質もあるし、その中でね誰がブレイクするかっていうのもあるから、もう運もあるけど、まあ、もちろん大きいとこは目指したいっていうのはある。だからどこがゴールじゃなくて、あるグループは3000人ぐらいのところで止まっちゃうかもしれないし、ここは武道館いけるかもしれないし、ここをちょっと3000人ぐらいのとこ目指したら何かでね取り上げられていきなりブームになってアリーナできるかもしれないしみたいな、まあ、そこはちょっと宝くじ的なとこがあるけど、でも自分たちとしてはちゃんと計画があって、まあ、会社なんでここら辺までは行こうっていうものを目標を立てて、てそこまでにそれはクリアしないとさ、そうだね、潰れちゃったりするんで、会社的な目標もある。今その家庭のどの辺にいる？いや今ねまだね、もう本当に最初はちょっと、まあ、甘く見積もってというか、うん、もうちょっとイケイケでいけんじゃないかって見積もってたんだけど、まあ当たり前にそんな甘い世界じゃなくて、おうおうおう、本当にステップアップがあんまドーンっていうのがないんで、大手でもないから、うん、でコネクションもないし、例えばガクスさんのビジネスで培ったコネクションってやっぱりアイドルビジネスと全く違う業界なんで、まあね、まあ、全く使えないんですよ、うんうん、なので例えばスポンサーさんについていただくとかそういうのしか使えないんで、うん、そこはもう本当に一人ずつファンを獲得していくっていう本当にミニマムな作業で、今までってなんかさ何十万人を相手とか、うん、何百万人を目指すぞみたいな感じで、うんうん、例えばヤクさんの YouTube とか立ち上げた時もやっぱりご本人のパワーがすごいんで、うん、あっという間に10万人超えて、うん、じゃあ30万人目指そう、超えた、50万人目指そう、超えたみたいな世界だったんだけど、うん、今って本当にあ100人難しいぞとか、ああやっと1000人超えたとか、うんうんうん、で1万人超えたやったみたいな、うんうん、あれもなんかメンバー誰かがバズったとか言ってた。あそうそうそう、うちの名前がすごいんだけど、スーパーハッピーさくらっていう誰が名前つけたの？いや私なんですけどどんな気持ちでつけたのそれはどんな気持ちってあるんですよ。24エモーションズっていうグループなんですよ、うん、24エモーションズって実際に単語としてあって、うん、ある学者が基本感情が怒るとかさ、うん、喜ぶとかが8つの感情があって、うん、さらに肯定があるから24個で全部表現できるみたいなものがあって、うん、エモーションな曲を作りたいっていうので、うんうんうん、つけて、まあ、そっからハッピーとかさ、うんうん、いろいろあって、でもハッピーさくらもなんかパンチがねえなと思って、うん、スーパーハッピーさくらにしよう。あじゃあその感情を一つ一つみんなにつけていくっていう。そうそう、だからえそしたらサッドなんとかとかマッドなんとかとか。いやいやいや、まあ半分はちょっとネガティブなのよ。ネガティブだから例えばさセンターの子だとアメイズドハルナっていうのを絶対、まあ、そこには表にはない名前とかもあるんだけど、うんうんうん、そういうのを組み合わせて感情っぽいのを、うんっていうコンセプトで。へえ、じゃあネガティブ感情を集めたアイドルグループも作れるわけだ。いや作れるけどすっごいなんかデスメタルやめられちゃいそうだよねマッドネスなんとかとかね。そうそうそう、やっぱり芸名ってさ、うん、最初スーパーハッピーってなるけど、うん、長年やってると本当に名字みたいになるんで。ああそうなんだ。でもさ、じゃあお前はスーパーハッピーさくらだって言った時のその子のリアクションどんな感じなの？どんなだったっけな、わーみたいな感じ、嫌がってはなかった。だから絶対嫌でしょ。大丈夫な人にしかつけてないからすごい面白い子なんですよ。スーパーハッピー以外に誰？いやもうスーパーハッピーでしょ、アメイズドでしょ、うん、ピースフルユラっていうんですよ。ほんわりした子で可愛い系の女の子で、うん、ピースフルユラ、うん、あとはちょっとおしとやかな麗しい感じの子にはセレニティクルミっていうのをつけたり、新しい人はアドレーションスネーカーとかリライトナギとか
それ名前つけるとこちゃんとこの YouTube 内でやってほしい。いやでもサイレントなんとか絶対おもろいや。今日からサイレントまさみですとかさ。でもさ、たけしさんとかってもう極めてるじゃん、それを。玉袋すじ太郎とか。玉袋すじ太郎はダメでしょ。だからもうスタッフにもつければいいじゃないですか。ああ、なるほどね。そしたらスタッフの子とか名前があって親しみやすくなるっていうかさ。文編展示とか。そうそうそう。それ本当ですよね。今テロップで賢治の写真がここにね。もう一つは生き残りっていう世紀末をテーマ、世紀末っていうか北斗の拳みたいな最初で、気づいたらパラレルワールドなのかなんかよくわかんないとこにいて誰もいないみたいな設定で、ファンの方を生存者って呼んでて、で各地のライブハウスをシェルターみたいな、その生き残りがいる、生存者がいるかもしれないので助けに行くっていうコンセプトのアイドルが2組目にいて、あ、もう作ったの？あ、もうそっちはもう活動してる。面白そう。生存者の皆さんみたいな、そうそうそう、生き残ってますかって始まるんですよ。お前よりはなみたいな。そっちはもう結構ロック系でやってて、そっちもまあ変な名前がいっぱいついてる。例えば水戸座萌えキュン。最初すっごい嫌がらない。ひどいね。まあまあまあ、じゃあそれはメイドの格好。ちょっとガクさんとこ離れて自由にやりすぎじゃない。やっぱりインパクトがインフルエンサー時代なんで、でもそれでもインパクトがないぐらいなんで、もう何でもあるじゃないですか今って。でもその中で目立つってやっぱ大変なんで、アイドルの名前なんか変なのいっぱいいるんですよ。だけどそれだけで目立つのは難しいし、奇抜な音楽も必要だし。他のアイドルもそういう変な名前ついてる？いっぱいいますよそこは。例えばじゃあさっきのパフューム。パフュームはどっちかっていうとアイドルっていうよりはアーティスト寄りなんですよ。ああそうなんだ、歌手家とかちょっとアーティスティックですよね。あ、そうすると匠さんとこみたいなアイドルの人いないんじゃない？結構いますよね。ビッシュとか。あ、ビッシュとかもそうですね。アイナ・ジ・エンドとかそういう名前だったりとかいますね。で俺ちょっと名前にもミスマッチを求めるんで、漢字だけで攻めるとこもいたり。だから結構アイドル名ユニット名もすごい名前いっぱいいるよ。あ、そう、もうなんか喋り口調みたいな、へえ、喋り口調みたいな喋ってるのがそのままグループ名とかいっぱいいますよ。PV ってミュージックビデオ、まあ、ミュージックビデオ、で1個作るのにいくらぐらいか。いやもうピンキリなんだけど、ガクさんとかはもう何千万とかになってくるから。これは無謀でバカで果敢な若造の真実の物語である。突如目の前に現れた謎の男キング、わがままチューンド 100% のもう一人の自分キングに教わった全能の魔法。諦めることを諦め、あるがままわがままに、中学生にして南米一のサッカーチームの選手控室に忍び込み挑戦状を叩きつけ、スター選手たちとガチ対決。伝説の人を地方へとヒッチハイクと自転車で放浪の旅に出たい。落ち込め高校時代5倍の集中力を使い、半年で全国上位の成績受験勉強終了。その結果見事一流大学に合格し、エリートサラリーマンと突っ走るが、ちょっと待って、子供の頃の憧れ、描いた夢、挑むことなくいつの間にか無自覚にスルーしてないか。一度描いた夢に落とし前をつけてやる。ボクシング現役世界王者に挑戦状を叩きつけ、結果ボコボコのフルボコ。そして若造は気づく、かっこ悪くても負けたとしても俺は俺という物語の主人公なんだ。それなら自伝になるような物語を生きてやる。若造は無謀な挑戦を続け、念願の自伝を出版。今期国立自伝中心の出版社を立ち上げ、アジトとなる新社カフェをマチュピチュ含め世界中に30店舗オープン。全米でも英語版の自伝を出版。今もなお遊びや仕事に愛と自由の冒険を続けている。これは人生を自伝全7巻になるように生きようとしている果敢でバカな若造の物語。全ての夢を叶えるべく諦めることを諦めろ。初の漫画が誘導したストーリー仕立ての新感覚自己啓発書、北里洋平著、悪あがき重版決定。 Thanks so much for coming. Please go home safely. And don't forget to always walk on the wild side.